山あり、川あり、滝あり、神社あり、吊り橋あり。結構揺れる、日航機が御巣鷹の尾根に墜落した時、映画のワンシーンみたい。はい、こんにちは、かーちゃんです。今日は白州町にある小白川渓谷を紹介します。こんな感じでね、とっても綺麗な名水百選にも選ばれている土地。山あり、川あり、滝あり、神社あり、吊り橋ありと盛りだくさんの小白川渓谷をこれから散策していきます。1時間とかないと全部回ったらね、秋ぐらいとかに、ちょっと今日は暑すぎてね、登山届提出所とかあるもんね。結構本当の登山だね。だいぶ涼しいね。だいぶ涼しいね。木立が茂っていて、真夏の日中でもうっそうとした森が広がっています。真っ昼間は多分あんまり問題ないと思いますけども、女性だけのグループで行くときは夕方はちょっと怖いかなっていう感じもしました。あ、下キャンプ場になってんの。なんかターフみたいの貼ってあるかもね。ああ、ほんとだ。ああ、ほんとだ、ほんとだ。キャンプ場なんだ。ほんと。今が一番混んでいるのか。キャンプ場に面した売店の脇にこんな古びた木だるが置いてありました。夜はなんかちょっと怖い感じしますね。駐車場から伸びる山道に沿って歩いてくると、こちらの駒ヶ岳神社に到着します。甲斐駒ヶ岳の名称は、竹三日月の神から生まれた天津早駒という白馬が住んでいたのに由来します。つまり雷の神様を祀ってあるんですね。竹三日月が祀られている神社としては他にも、茨城県の鹿島神宮とか、奈良の春日大社が有名です。どちらも行ったことあるんですけど、鹿島神宮はこの駒ヶ岳神社と雰囲気似てます。なんていうか男性的な結構厳しい感じのする神社、なんかそういうところがね多い気がしますね。竹三日月の神を祀っているところはね、雷の神様でもあるし、剣剣の神でもあるので、やっぱりちょっとこう厳しい感じのところが多いんだと思いますね。毘沙門天の石像がありました。毘沙門天もね、戦いの神様としてよく知られていますよね。私のスマホの露出の設定のせいだと思うんですけど、
かなり白飛びしちゃって、でもこの白飛びした感じがなんだか神々しい気がするので、この映像をそのまま使っています。なんかね、ちょっと虹色のフレアも真ん中にフルフルっと入っていい感じ、個人的には好きです。改めてお参りさせていただきました。こちらの方は石碑に刻まれている文字がかなりすり減っていて、ちょっと読めなかったんですけど、なんかとっても心を惹かれて思わず撮影してしまいました。甲斐駒ヶ岳の神様を崇拝し、深く信仰を収めてこられた地元をはじめ県内外の先達たちが祀られております。お墓ではありませんと書いてあります。この神社の脇から伸びる道を進んでいくと、いよいよ吊り橋が見えてきます。夏休みなので元気のいい若者たちの声があちこちから聞こえてきます。今から渡る吊り橋は定員5名と書いてありました。これから行かれる方はくれぐれもご注意ください。結構揺れます。今行ける。わ、結構揺れるね。結構揺れる。ここからの景色はなんだか映画スタンドバイミーに出てきそうな感じがするなと思いました。ちなみにここまでの道のりはこの駐車場から河原までのね、ここまでの道のりは大人がきちんと手をつないであげてればお子さんでもきっと大丈夫な道のりだと思います。子供の頃よく河原にキャンプに行ってたので、その頃をちょっと思い出しました。その頃のキャンプで一番印象に残っているのは、日航機が御巣鷹の尾根に墜落した時、ちょうどそのそばの河原で、父親と母親とキャンプしてたんですけど、夜中にものすごいジープとかなんか警察車両の音がすごく聞こえて、その当時ね、スマホとか全然ないんで何があったんだろうっていうのがわからなかったんですけど、後から日航機が墜落したんだっていうことでかなりびっくりしたことを覚えています。私は小学生だったので、
グースかグースか寝てたんですけど、母親がもうなんか怖い怖いって言って一晩中眠れなかったっていうのを今でもね話してますね。結構なんて言うんだろう、霊感っていうかそういうの結構分かっちゃう母親なので、なんかすごく怖い怖いって言ってたんですよね。かなりね多くの方が悲惨な亡くなり方をされた事故だったので、具体的になんかどんな何か見えてたのかっていうのは話しませんけど、母親はなんかねやっぱり辛い記憶がなんかこう見えてきたのかもしれないという、まあ取り留めのない思い出話でした。なんか映画のワンシーンみたいなね素敵な景色、若いお嬢さんとお兄さんがエメラルドグリーンの滝壺の中でね2人で、なんかブルックシールズの青い珊瑚礁でしたっけ、なんか青い珊瑚礁っていう映画の中であんなシーンあったなってちらっと思ったんですけど、若いっていいなっていう生き生きした光景をじっとりこちらから映しています。本当に小学生の頃は夏は毎年父親がキャンプに連れてってくれたので、まあキャンプの話はいろいろあるんですけど、もう一つはうちの母親が結構明るい茶髪にしてがっつりパーマかけてるんですけど、まあそのせいなのか何なのか、なんて言うんですかね、893の方々にですね、なんか何ですかね、飲み会で河原に来てたのかわからないけど、なんか親分のね奥さんにうちの母親がそっくりだったみたいで、姉さん姉さんって言って連れて行かれそうになったことがあるんですよ。それでなんかうちの父親も必死に、いや違います違います、こいつは違うんですって言ってるんだけど、しばらく、いやそんなことない、姉さんですよねって言って、こちらにいらしてくださいって言って連れて行かれそうになったっていう、それでものすごいいやいや違うんです違うんですって言って、まあ、やっと分かってもらったっていうそういう思い出もあります。でもなんか義理堅いっていうか、片木の人には親切な893の方々で、間違えちゃってごめんなさいっていうんで、うちの両親にビールとなんか私にジュース何本か差し入れしてくれたっていう、それもなんかいや結構です結構ですって、まあうちの親は言ってるんだけど、あんまり誇示してもかえって揉めそうなので、じゃあありがたくいただきますっていうことで、まあいただいたっていうそういう思い出です。なんか全く小白川渓谷とは関係ないんですけど、まあ河原で、夏の河原でひと夏の記憶ということで、まあお許しください。これ今帰りの吊り橋を渡っている映像なんですけど、うちの夫はあんまりこういう景勝地に来ても写真を撮ることはあんまりないんですけど、ここからの景色はね、なんか自分からスマホを取り出して写真を撮ってたんですよね。まあ、そのくらい多分綺麗な景色が見られる場所なので、まあ興味のねある方は一度は来てみたらいいんじゃないかなと思います。こういうところにしては珍しく、駐車場もお金取られないんですよ。無料で止められるので、まあ結構ね夏の気軽なレジャーとして遊びに来るにはとてもいい場所じゃないかなと思います。はい、というわけで今回は小白川渓谷を紹介しました。また次回の動画でお会いしましょう。